こんなのがもう大学生のグループがこういったを作っているビデオを作っている、非常に分かりやすいビデオでしたね。そしてごめんなさい。はい、今のビデオを踏まえた上で、じゃあ問題点、またちょっと繰り返しになる部分もあるんですが、整理をしていくと、そもそも安保法制違憲ですと、これ天草球場の会ですから、皆さんもちろん全くその通りだと思っているかと思うんですが、非常に大きかったのはやはりこれですね。6月の憲法審査会で、現状の安保法制、違憲でしょと。自民党が呼んだ長谷部康夫さんも含めてですね、皆さん違憲であるっていうことを参考人が陳述した。いや、こんな法制、やるんだったら、つまり憲法を改正しろと。で、憲法を改正するには、まず、両参議院と衆議院両方で3分の2以上の賛成があって初めて発議ができて、それによってその後国民投票があった上で過半数以上を超えてようやく変えることができる。それが非常に今の自民党はあまりにも改正要件が厳しすぎるので、その改正要件を変える改正をしませんかということで96条ですね、憲法の改正要件を定めた、改正要件を定めた96条の改正をしようと言ったら、そのこと自体が非常に批判も多くあったということで、結果、それも断念して、結果じゃあどうするのか。じゃあもう憲法改正まともな手段ではできないのであれば、もう解釈で変えてしまおうということを言い始めた。これに対して大きな批判が、批判の声が出ているわけですけれども、結果どうなったかというと、解釈の会見をしようと言ったら、先ほどのビデオにも出てきたように、今の今回の憲法審査会で多くの憲法学者、多くの日本にいるたくさんの学者が反対をして、そして若者たちも声を上げてっていうことになってきているわけですね。で、非常に重要なのはここです。集団的自衛権、あるじゃないかと、よく現政権の主張でいうと、国連憲章が話になります。で、日本も国連に加盟しているんだから、当然国連憲章で定められている集団的自衛権というのは日本だと保持するんじゃないかと。そもそも個別的自衛権と集団的自衛権を区別しているのは日本だけだなんていうことが、安倍政権に近い側からの専門家の意見としてはあるわけです。で、それもそうです。でもこの議論って別にそんなに新しい議論じゃないです。昔からずっとされている議論です。で、その中でやはり出てきているのが集団的自衛権、当然国連にも加盟している日本にも集団的自衛権というのはあると保持している。しかし憲法9条というのが日本にはそれにあるというなので、保持はしていても実際にそれを行使して自衛隊を海外派兵するっていうのはできないというのが、内閣法制局、ずっと、法律の整合性っていうのをずっと見ている、そこの内閣法制局の、そこの解釈であり判断であった。なので、これはずっと、歴代の内閣も歴代の、自民党、憲法を改正したい、自主憲法を制定したいとされている、自民党ですらこれを尊重せざるを得なかったわけですね。しかし、今安倍政権が言っていること、何か、いや集団的自衛権あるんだと、ということで、そこの根拠もあるんだと。根拠があるって言って出してきたのが砂川判決ですね。砂川事件の判決の声があるから、そこで書かれていることを見て集団的自衛権があるんだということを出てきているんですけど、これも多くの当時の弁護団や専門家から非常に怒りの声が出ています。なぜかというと、砂川判決って何か、あれは駐留米軍ですね、沖縄の話とかもかかってきますけれども、駐留米軍が違憲かどうかについての判断ですねに示した判決である。で、しかもこれアメリカから直接介入されました。もしそれで日本の裁判所で駐留している米軍が違憲だってなったら大変なことになるということで、アメリカから介入されて
一気に最高裁に判断をされて、結果的にどうしたのかっていうと、判断はもうできないっていう話だったんです。原価どうかで、安保条約に、日米安保条約がこれが合憲か違憲かということは、これはもう裁判所の判断っていうかできるようなそんな問題ではないので、政治で判断してください。でこれが統一行為論と言われたんですね。だから言ってしまうと、この時の砂川判決っていうのは随分批判もされました。結局司法が判断をしないで政治に任せるのかっても言われた、それしかもそこにアメリカから介入された判決でもあったわけですが、同時にですね、この判決の時に判決文を読んでいるとですね、その中に、大事なことが書かれています。確かに我々裁判所は駐留米軍が違憲なのか合憲なのか判断はできないけれども、しかしおかしいと思うんだったら政治に任せますと。つまり政治とは何かっていうと、国民が判断するべきものでしょう。国民が選挙で判断してくださいと。国民が選挙で判断して、それが違憲か合憲かということに対して審判を下してくださいって言ってるような判決だったんだけれども、それをもとに、全然関係ないことを根拠に持ち出して集団的自衛権ができるんだっていうふうに言っている、これも筋が悪いということが言われているわけですね。だから普通に今の憲法9条を読めば集団的自衛権というのは行使できないということは誰もが認めているけれども、しかしそれを解釈だけで変えようっていうことが、でも解釈を変えるっていうことも今までずっとそれを守ってきたので戦後、変えるわけにもいかないと。でそれを変えるために、こういう砂川判決という新しいものを持ち出してきて変えようとはしているんだけれども、あまりにもその方法も筋が悪いだろうということで、多くの学者が怒っているという状況ですね。でただやっぱりなかなかこれが突破できないと。だからこの突破できないから解釈で変えようっていうのが、今の、安保法制のそもそもの問題点ですね。でこれを当然強行すれば違憲にはなるけれども、違憲かもしれないけれども違憲でないと言い張って解釈で変更できるものだって言っていることが、そもそもの今回の安保法制のお話でもあると。でこれを踏まえた上で、それ以外の個別的にもいろんな問題あります。集団的自衛権なぜやるんですかと。いや抑止力です、抑止力です。抑止力って言ったらどこが怖いんですか。ずっと衆議院の議論で、安倍首相は何を言ってたのか、その時には中国の名前出しませんでした。でも結局、ホルムズ海峡でみたいな話をしてました。でもホルムズ海峡って何なんだと、一体何がそれが抑止力と関係あるのかっていう話で、結局よくわからないなと思っていた中で、参議院になって具体的に中国の名前を出し始めました、安倍さんが。そういうところもあって中国を踏まえていくんですけど、でもそもそも実は集団的自衛権、さっきも言いました集団的自衛権と個別的自衛権がある。それとこの抑止力っていうのは基本的に無関係な話です。もし本当に日本を攻撃してくるような国があった場合、それは基本的に個別的自衛権の話になります。もしくは日米同盟で処理される話になるわけですが、で、これに対してですね、結局、じゃあ今保守側の人たちが何を言ってるのか、これ安倍さん自身も言ってますね。安倍君が麻生君との、例え話に出しました。麻生君が襲われているのに自分は何もしないって言ったらそれは困るだろうっていう変な例え話出したりしました。要するにこれは保守の人たちの論理です。いや日米同盟があると言って、しかし今まで日米同盟で一方的にアメリカが守ってくれてもらっていた核の傘にあった、それによって日本は、守られてきたんだと。それが抑止力になっていた。それは事実でしょう。間違いなく事実だとしても、だけれども、今までは守ってくれたけれども、しかしいやもうそんなことも言ってられないんじゃないかと。日本も、そういう守ってくれたアメリカさんに対して一定のことを、例えば軍を出すみたいなそういうことも含めてやらないと、いつまでアメリカさんが守ってくれるかどうか分かんないですよねと。っていう、だからやっぱり日本も果たすべき責任は果たすべきだ、だからそれには集団的自衛権が必要なんだっていうことは言われるんですけど、それはやっぱりちょっとおかしな話なんです。なんでじゃあアメリカは日本のことを守ってきたのか。アメリカがそれをお人よしで守ってきたからではないです。アメリカにはメリットがあったんです。アメリカは当然、かつては冷戦があった、対ソ連があり、そして北朝鮮がある、アメリカは国を挙げて共産主義と戦ってましたから、共産主義勢力が拡大するのを恐れる時には、そこには軍事的な抑止力を、き
ちんと拠点を作る必要があった。でその拠点を作るときに日本とりわけ沖縄っていうのは便利だったわけですね。位置的に便利、補給するにも便利、実際ベトナム戦争とか起きるときにベトナム戦争に対して、一番言ったのは沖縄の海兵隊基地です。沖縄の基地から、ベトナムにどんどん、派兵されていった。だからそのためベトナムでは沖縄というのは悪魔の島と言われてたりしました。そんなようなことがあった。それはだからメリットがあったんです。メリットがあったから、じゃあその基地を置く代わりに、日本を同時に防衛してあげますよっていうことのメリットがあった。でも別にそれで何もしてないわけではないです。土地を提供して自由に使わせて、それだけではなくて日本には米軍に対する思いやり予算って言われている非常に大きな金銭的な負担もしています。そういうものがあって、そこの見返りとして、抑止力っていうのは日本は手にしているという言い方もできる。でもそれは別に軍事力をこちらから自衛隊として提供しなくても十分に提供しているわけですから、これを別に今なぜ増やすのかっていうことの理由にはやっぱりならないっていうことですね。そして、大事なのはここです。じゃあアメリカっていうのはどういう国なのか。アメリカというのは基本的に自分たちの国の国益のことを一番重要に考えています。なので、日本とはお友達だ、同盟国だとは言いつつも、でも自分たちの不利になるようなことは望みません。でそれを考えたときに今世界、冷戦が終わった後、世界の構造どうなっているのか。大きな国でいうとやっぱアメリカと中国の対立ですね。経済的にも非常に成長している。そして軍事力も少しずつ増えている中国とアメリカ。じゃあここが対立するのか。でも現状ですね、現状アメリカの外交を見ている限り、アメリカは中国と敵対することを望んでいません。それどころかむしろ日本に対してあんまり中国とか韓国と敵対するなって言ってます。実際にもうオバマと習近平の会談なんかではもう本当に経済的な互恵関係を強めていきましょうねっていうそういう話をしている。で常に自国の国益とそしてアメリカという全世界における覇権の維持というのを考える中で、それを考えた時にですね、東アジア、中国韓国も含めた、全部東アジアが軍事的に安定しているということが、アメリカにとってもですね利益になるわけですね。ということはそこを望んではいない、無用な衝突を望んでいないっていうところで、そんな状況で今まで日本が抑止力を担ってきたアメリカが別に日本の安倍さんなんかは中国に対しての抑止力だとは言うわけですけれども、しかしそもそもアメリカは中国に対して、武力も含めた脅しをしようと思ってないわけです。となると結局じゃあ集団的自衛権やることって抑止力と関係がないんですよね。だってその抑止力を保障してきたのはアメリカなんだから、それが中国との対立を望んでないっていう状況。じゃあ何のための抑止力なんだってことになるわけですね。だからやはりそういう意味で言うと抑止力というのは攻撃的自衛権で考えた方がいいであろうという話になって、じゃあ何なんだとこの集団的自衛権とは。さて次がこちらですね。もう一つやはり今回これ分かりづらいです。これは石崎健二さんの本なんかで、日本人は人を殺しに行くのかっていうですね、分かりやすい本がありますが、そこでもたびたび触れられている話題です。集団的自衛権と集団安全保障、これ言葉が日本語ですごい似てるんですよね。似ているので混同されやすいんですが、これ全く違うものです。でまた今回の安保法制で面倒くさいのはですね、面倒くさいし、これは現政権が狙っていることかもしれないんですが、これを意図的に混同している部分があるわけですね。で基本的に集団的自衛権というのは、密接な関係にある他国、日本で言えばアメリカです。アメリカがそこと連携して、アメリカが襲われている時にじゃあ日本もそこと一緒になって戦争しますというのが集団的自衛権です。でそれの行使と、でも集団安全保障っていうのは違います。いろんな紛争地帯があったりします。大変な紛争地帯があって内戦があったりとか、そういうものを抑えるために国連でまず決議して、ここを何とかしましょうということで多国籍の軍が結成されて、安全保障するっていうのが、これが集団安全保障です。でもこれの参加っていうものは、違うものなんだけれども、これが同一視されているっていうことが、今回のまた混乱に拍車をかけているところですね。でそして今話題になっている駆けつけ警護、そして後方支援の強化、これ何やろうとしているのか、これ国会の答弁でずっと話になってます。
核ミサイルはどうなんですか、ミサイルはどうなんですか、要するに弾薬しか運ばないんだと、実際に撃つわけじゃないんだと、弾薬っていうのは何なんだ、ミサイルも弾薬に含まれますか、含まれますみたいな、ミサイルって弾薬だったのかみたいな、いろんな話が出ているというのはつまりこういうことです。補給任務っていうもの、今までやっていた非戦闘地域の補給任務のようなものを、の手伝いっていうのが今までの枠の中の、自衛隊でしたが、それを具体的な戦争の後方のこういう補給任務ができるようにするっていうのが、ここがポイントです。武器弾薬の供給、そして輸送、それはいろんなものが含まれうる。そして、つまり軍事用語で言えば兵站ですね。この兵站、ロジスティックスなんても言われますけれども、要するに武器弾薬をどういうふうに後方で輸送するか、それによって、戦争っていうのの良し悪しが決まるわけですね。よく日本がなんで太平洋戦争で負けたのか、これアジアに進出したものがほとんど、例えばある島なんか150万人死んだ、150万人いて140万人が死んだわけですけど、ほとんどが餓死でした。餓死でしたのはこういうことですね。兵站がなかったわけですね。武器、弾薬、食料みたいなものが十分に供給されないまま戦争に突き進んでいったんで、日本軍っていうのは負けた。だから近代戦では特にこの兵站っていうのが非常に重要になっていて、つまり戦闘とはこの武器弾薬の供給輸送ということが戦争で、逆に言うと本気の戦争をやろうと思ったらこれをいかに立つかっていうことが、勝ち負けを決めるわけですね。つまりこれを自衛隊がやるようになるってことは、つまりそれだけ狙われるリスクが増えるっていうことになるわけですね。でしかしまたこれで兵站は軍事的に狙われやすい、でも自衛隊がそれを一種の兵站を担うようになるってことはどうなるのか、でもこれ現行法上自衛隊、そんなに大きな武器を持っていくわけじゃないですから、そうなった時にこっちから攻撃するわけにもいかないので、現行法上自衛隊、向こうから発砲があるみたいな攻撃がないと反撃することができないわけですよ。これはだから普通の国だったら違います。普通の国だったら敵だと思ったら兵站を狙いに来た敵がいたらそれに対して発砲するっていうのは、通常の戦争だったら当たり前のようにあるわけですが、自衛隊の場合は法律の制限があるので、そこに関して、向こうからの攻撃がなくていいですよ、危険がないと反撃ができないということは、非常に厳しい状況だから、戦闘地域にいて狙われるリスクが増えるところに行って、しかも反撃もできないというような枷を持っているということなので、これもずっと国会で議論してます。これは国会で議論するまでもなくリスクが高まる話なんですね。自衛隊高まるんですか高まらないんですかって言って、いや高まらないために万全の準備をしますみたいな話をしているんだけれども、それは増える基盤です。結局いろんな議論が国会でもある中、増えますよって話にはなる。こんなのはもう当たり前の話をしている。でもそういうことまで今回の安保法制では可能になってくるということですね。そしてもう一つ、ずっと話題になってます。これは自民党の閣僚なんかも含めて宣伝もしている。集団的自衛権、集団的自衛権と皆さん言いますが、日本の集団的自衛権には2つあるんです。集団的自衛権に2つあるんです。一般的な集団的自衛権ではなくて、日本の場合ものすごく厳しい制限がかけられた集団的自衛権なので、だからそれは安全なんです。今までの戦争に対して道を開くようなものとは違うんです。それは新3要件がものすごく厳しい制限だからって話なんですね。じゃあここで確認しましょう。1個目、我が国に限らず密接な関係の保護が攻撃された場合でも、我が国の存立が脅かされ、国民の生命、自由及び幸福追求の権利が根底から覆されると重要なところですね。明白な危険がある場合に、そして危険を排除する他の適当な手段がない、外交的にはもう無理だという時に必要最新式の実力行使にとどまるっていう、これがある、この3つがあるからこそ良かったと。で実はですね、これ、去年の7月に閣議決定した時、だいぶ集団的自衛権を認めるものだということで批判されました、自民党が。これ確かに9条変えるもんじゃないかという話でもあったんですが、実はですね、ここは皆さん覚えておいてほしいんですけれども、この去年7月の閣議決定の時点では意外と憲法学者、今みたいに、もう本当にもう 99% の憲法学者が違憲って言っているような状況だったんですよね、今の安保法制。
なんですが、実は去年のこの閣議決定の段階でこの審査要件があった時には、憲法学者評価する人いました。評価というかですね、これ9条を変えるものか違憲か、この時にはいやこれ合憲ですって言った憲法学者結構多かったんですね。なぜかっていうと、この閣議決定で集団的自衛権っていう単語が出てないんです。厳密に言うと、いわゆる集団的自衛権っていうのがあるがっていうような例示として使われているんですが、この3要件っていうのがある。つまりこれは現行の法律の、つまりだからこれは相手国から攻めてきた時に、それに対してきちんと反撃はできますよっていう個別的自衛権の話であって、で、この3つの条件っていう要件っていうのがきちんと、満たせられる場合、これはだからなんでこれを入れたのかっていうと、公明党が、安倍さん自民党と交渉してこれを入れたんだと。で、安倍さん最後までこれに首を振らなかったそうです。で、なぜかといえば、これを振っちゃうと安倍さんが狙っている、今やろうとしている集団的自衛権ができないからなんですね。それはだからいろいろなのがあります。やっぱりここですね、この明白な危険があるっていうところと、でもあとはですね、我が国の存立が脅かされるっていうことですね。だからこの3要件があったらイラク戦争にはいけないわけです。イラクでアメリカと戦争をしていても、それによって、でアメリカは襲われたとしても、それによって日本のこの存立が脅かされるような事態にはならないと。なので、それが明白な危険ではないっていう言い方になっているので、それだったら日本は関係ないでしょう。集団的自衛権があってもっていう意味で、基本的にはだからその去年の7月の時点では、この審査要件が厳格に厳密に適用されるんであれば、おそらくそのほとんど9条の範囲と今までとはほとんど変わらないよねということで、憲法学者、若手の憲法学者の木村壮太さんなんかも、この審査要件を実は評価してたんですよ。評価というか、違憲っていう話ではなかった。で、じゃあここからがポイントで、じゃあなんで国会で今の安保法制が憲法学者がおかしいんだって言ってるんだって話ですね。でもこれってあくまで条件を設定したわけに対して、当然野党っていうのは国会で、じゃあこれってどういうことですかと、この内容ってどうですかと、こういう状況がありますけども、それはこの新産業権の存立危機事態になるんですかっていうことを、野党が国会で追及していくわけです。でそしたらやっぱり今の現政権が全然回答がもう全く定まらない。もうこの審査要件を明らかに超えるような事態も、いや存立が危険になる事態、ホルムズ海峡なんてまさにそうですね。そういうことも含めて、全部国会の答弁を見ていた憲法学者が、いやおかしいだろうと、確かにこの審査要件を全部ちゃんと満たして厳格に満たせば、それは憲法の範囲内だけれども、どうやらこの新しく作ろうとして、安倍政権が新しく作ろうとしている安保法制っていうのは、これをとっくに逸脱しちゃってるよね、だから違憲なんだっていう、その流れがあるんですね。だからそれは安倍さんはなんでこの7月の時点でこの公明党の条件を飲んだのか、それは国会で実際に法律を作るときに、閣議決定って拘束力ないですから、法的に法律を作るときにこんなもんバーッともう無視して飛び越えてしまえばいいやっていうことを多分狙ってたんですね。でそれがその通りになって、実際その後選挙でも勝ったりもしてますから、そういうことが実は背景にあるっていうことですね。さてじゃあ存立危機事態、これ何なんでしょう。国連憲章では、集団的自衛権の行使っていうのは、当事国ですね。実際に、アメリカが攻められている時に、じゃあアメリカなんかが攻められた時に何々さんお願いしますと、例えばあとはじゃあ何でもいいです、じゃあベトナムでもいいです、もしそういう、同盟をしている国から当事国、攻められている当事国から要請があった場合に、集団的自衛権っていうのが同盟国がその戦争に参加できるっていうことが、それはもう国連憲章に書いてあるわけですね。あくまでこれポイントはここです。当事国からの要請、当事国からの要請があった場合に限られるというのが集団的自衛権を行使する際の条件なんですね。なんですけど、あれと審査要件、これ書いてないよね、この制約。当事国からの要請っていうのが制約に書かれてない。だからこれも国会で突っ込まれているところでもあります。
でまさにここですね。我が国の存立が脅かされ、国民の生命、自由及び幸福追求の権利が根底から覆される危険があるというこの具体的な事象って何なんでしょうかっていうのが、ある時まではホルムズ海峡だって言ってたのが、いや、ある時にはいやいや中国だって言ったりとか、あとはこれまた怖いことにサイバー攻撃もそれになりうるみたいな話をしてるわけですね。でサイバー攻撃って何かっていうとインターネットですから、例えば去年北朝鮮のハッカー部隊がアメリカの、ソニーですね、ソニーピクチャーズ映画会社をハッキングしてやったことがすごく問題になりました。ああいったサイバー攻撃も対象に当たる。それでサイバー攻撃によってアメリカが攻撃されたことで集団的自衛権が発揮でもしできるって言ったら、アメリカがハッキングされて北朝鮮からハッキングされた、じゃあ北朝鮮をもう攻撃していいのかっていうようなことにもなる。まあでもそれすら分かんないです。分かんないけれども国会答弁で全部変わっていくんですよ。だからもう結局どうすればいいのかっていうのはもう自民党の中でもまだ分かってない、現政権の中でも分かっていないし、これって何の歯止めもついてないじゃんっていう。国連現象はだからはっきりしてるんですよ。だから当事国は要請があった場合となっているのが、でも今回の震災要件で別にその要請っていうことを言っていない。でしかもどんどんコロコロ変わっていく。でしかもこれ安倍さんずっと中国怖い参議院の議論になって言い始めました。南沙諸島で埋められてるだろうと、ああやって支配を強めているって言ってるんですけど、これまたですね、実は南沙諸島ってアメリカの領じゃないんですよね。あそこはだから結局複雑な地域で、中国とベトナムとマレーシアとフィリピンとか、その辺が全部、の領海に全部の国境付近になっているので、その辺の国で争っている、領海がどの辺まであるのかって争っている地域なんですけれども、でもそこにですね、アメリカが関係するものは一個もないんですよね。だからもし南沙諸島でそれでトラブルがあったとしても、でもアメリカの領じゃないわけだから、そもそもアメリカはそれに出ていくわけじゃないし、別にこれもやっぱり集団的自衛権と全く関係ないわけですよね。でそもそも日本領でもないわけですから。でなんでそういうことを言っているのかっていう話でもあるんですね。でてかそれが南沙諸島でもし何かがあったとしても、日本の存立危機自体がそもそも、生まれ得ないっていうことですよね。もしだからその辺の問題があるっていうことまで含めて存立危機自体じゃないかって言ってることで、結局日本って今まで攻められてから初めて反撃ができます、専守防衛っていう、これが重要な、ポイントでもあったんですね。九州の制約でもあったし、でもそれによってやはり平和が守られてきたということも確かだったんです。でもそれが結局今の国会答弁聞いてると、本当に専守防衛が守られるのかっていうことが、これが曖昧になってきている。あえて曖昧にしてるんじゃないかということが